吉田さん、Facebook、Instagram、それから Twitter の詐欺広告ね。いや、そんなあれ分かるだろうと思うんですけどね。あれ分からない人でも一定数いそうですよね。うん。まあ、堀江さんが何かの投資を進めていて、これで儲かりますよみたいなやつでしょ。まあ、確かに私は条件反射でまたこんなん出てらと思うぐらいなんですけども、あれをね、真に受けて、え、堀江さんがこんなん進めてるんだ。ほうほう、なるほどっていうふうにやっちゃうんですかね。だって堀江さんの情報普段から取ってたら、あんな広告出すわけないって分かるわけじゃないですか。しかも、その、堀江門の YouTube チャンネルってのがあって、真っ先にそこで出すでしょ、広告出すよりも。そもそも堀江さん広告必要ないはずだっていうふうに思うはずなんですけどね。でもね、やっぱこう、冷静になってみると、その、お金が稼げない人って、あれが見分けられないんですよね。なんかその真に受ける話の種類があまりにもバカバカしすぎるっていうかね、愕然とするっていうところはあるんですけども、そのなんかその気になるニュースがそれかみたいな、ね、まあ私もそういう風にね見られてるのかもしれませんけどね、うん、だからね、なんかこうこの広告に反応する人は確かにお金ないわなとかね、その稼ぐっていう発想と守るっていう発想がだもう全然置き去りになっちゃってて、なんかその高校生のアルバイトですら800円かける5時間とかってやるのに、まあ、それがないっていう感じですかね。やっぱこうああいう広告一生懸命見てる時間とかね、美味しそうな案件探してる時間に別に皿洗いのバイトでもすれば儲かるんじゃないのみたいに私は思うんですけどね。うん、なんかこうまあ、あんま人のことを指摘してね、どうこうは思わないんですけども、そんな人はいるだろうなと。あ、この広告に反応する人だろうなとかね、このゲームをやってる人いるんだろうなとかね、いろいろ思っちゃいますよね。まあ私もね、無駄銭に使って、宝刀の限りを尽くしていた時期があるんで、なんとも言えないですけども、まあ少なくとも私の場合はね、それが反動になって、なんか、今に来てるのかなっていうところも、まあ、なきにしもあらずですね、自己正当化するなら。あとは私はもう破滅を目指してましたからね、その無駄遣いをするときは積極的に破滅しようと思ってたんで、別になんかね騙されて探し求めてたわけではないのかなというふうな気がしないでもないですけども、まあ広告は出す必要もないし見る必要もないかなって、なんかね やっぱ返す返す思うんですけども、もう分かんないですね、何が起きてんのか世の中で。全然分かんないですね。なんかすごい話題のことですら分かんなくって、かなり時間が経ってから、あ、数年前こういう風なことで多くの人は反応してたのかってことを知って、まあ、これねいつも流行に遅れるのは私いつものことなんですけども、なんかその最近ね、その何ですか、コロナ禍にバイクブームがあったっての知ってて、今バイクが値崩れしてるらしいんですよ。で知らなかったですね、そういうこともね。全然わかんないですね、なんかね、世の中のことが。わかんないから翻弄されずに済んでいるっていうところがあるのかもしれませんけど。はい、まあそんなところですか。いってらっしゃい。